この即死霊の穴のところに閉じ込められた竜に対する内容ですが、竜を捕らえたのですが、この鎖が何か気になりませんか？第一復活は何であって、ここに預かる者は誰でしょうか？この第一復活の実態となりたくありませんか？このような大切な祝福を受けるためには、私たちはどうするべきでしょうか？善を行った者は蘇って命を受け、また悪を行った者は蘇って裁きを受けると言われた御言葉のように、すべての霊たちが裁かれて永遠の命と永遠の刑罰で分けられます。